カラー出身原、スンチョンマン世界動物映画祭、広報大使任命に、ありがたい、一生懸命活動する、写真イコール、第6回順。天腕世界動物映画祭、カラー出身の原が、第6回スンチョンマン、スンチョンマン、世界動物映画祭、を応援した。原は、ハッピーアニマルズ、一緒に、幸せな世界、と言い、映画祭のスローガンとともに、生命尊重と共存の価値を知らせた。それだけでなく、動物と映画を愛するファンのために世界19カ国の49本の動物映画が、無料、で上映されるという情報も逃がさず強調した。7月24日の広報大使委嘱式を起点に公式活動を始めた原は、動物を愛し、生、命を尊重する意味深い映画祭の広報大使に任命され、ありがたく思っている。人と動物、すべての幸せを追求する良い趣旨に積極的に参加し、広く知られるように一生懸命活動する、と明かした。ペットチケット、ペットプラスエチケット、キャンペーンなど、広報大使として映画祭を広く知らせると同時に、8月17日に開かれる開幕イベントに参加し、映画祭を輝かせる予定だ。普段、動物への愛情が格別な原が広報大使として活躍する、第6回スンチョンマン動物映画祭に関心が集まっている。生態都市である順天、スンチョンの自然と動物、そして観客が合わさり、特別な夏の体験を届ける、第6回スンチョンマン動物映画祭は8月17日、金曜日、から21日、火曜日、までの5日間、順天文化芸術館、CGV 順天及びスンチョン市一帯で開催される。